2003年9月、読売グループ内の人事異動という名目で、前年に日本一になった監督である原辰徳さんがわずか2シーズンで電撃辞任。これにより急遽発足した堀内恒雄体制は、当初ピッチャーを中心とした守りの野球を目指すはずでした。しかしフロントと足並みが揃わず、ホームラン王になったことがあるような選手や各チームの元4番が並ぶような超重量打線で、ひたすらホームランを打ちまくるという大味な野球が展開されました。その結果、2004年にはチーム本塁打数259本という日本新記録を樹立。あまりの破壊力に長嶋茂雄さんは史上最強打線と名付けましたが、同時に肝心の投手陣がチーム防御率 4.50 でチームの順位も3位キープがやっとでした。翌2005年は、抑え候補だったダン・ミセリ投手が開幕直後に浅草観光を楽しむだけ楽しんでさっさと帰国。球団史上初の80敗を喫して5位に沈んでしまい、たった2シーズンで堀内政権は終わりを告げました。そんな当時の混乱を象徴する助っ人外国人が、タフィー・ローズ選手です。堀内監督とローズ選手の本当の関係をご紹介します。タフィー・ローズ、1996年に、近鉄バファローズで NPB でのキャリアをスタートさせたローズ選手。カブス時代は、開幕戦でドワイド・グッデン投手から3打席連続ホームランを打ったことで一躍脚光を浴びましたが、そこがピークでメジャーと 3A を行き来するエレベーター選手から抜け出せずにいました。故郷に戻って消防士にでもなろうかな。とまで悩んでいたローズ選手でしたが、一念発起して27歳の時に来日を決意。社交的な性格から日本語や日本食にも早くから興味を示し、1年目の5月に西武戦でサヨナラ満塁ホームランを放つと、佐々木恭介監督の代名詞、よっしゃーを立ち台で連呼し、一躍人気者になりました。故障しがちな石井博夫選手に代わり4番に定着すると、打率2割9分3厘、ホームラン27本、97打点でベストナインに選出されました。今となっては意外にも思えますが、マイナー時代は年間32盗塁を記録した俊足の外野手として鳴らし、近鉄でも1997年に22盗塁をマークしました。当初は三拍子揃った好選手でしたが、人工芝の多い日本の球場での怪我防止のため、本格的にウエイトトレーニングを始めてからローズ選手の野球人生は大きく変わりました。30歳を過ぎて打球の飛距離が飛躍的に伸び、ホームランバッターとして開花したのです。4年目の1999年は、前年の22本からほぼ倍増の40本塁打101打点で2冠を獲得。中村典弘選手と伊手前打線の中軸を担い、2001年には王貞治さんの記録に並ぶ55号を放ち、近鉄最後の優勝に大きく貢献しました。その一方で乱闘を引き起こす常連でもあり、判定をめぐって審判に暴言を吐いたり、クロスプレーではキャッチャーに激しく体当たりしたりして揉め事になったこともありました。55号達成後の大栄戦で敬遠攻めに遭い、記録を守りたいならそれでいいと吐き捨てた言葉は、当時を知る野球ファンにとって印象的だったでしょう。またこの頃、近鉄の球団経営も厳しいものがあり、当時阿倍野のアポロビル内金券ショップで近鉄株主優待券を300円で買うと、なんと大阪ドームのほぼ全ての券種を半額で購入できました。1990年代の球団赤字額は年間17億円から18億円とも言われていました。2000年の運営費の赤字額は35億円にまで膨れ上がり、ローズ選手が51ホーマーで3度目のホームラン王に輝いた2003年頃には、すでに経営状況は限界を迎えつつありました。その高額年俸は大きな負担となり、ローズ選手は8年過ごした近鉄バファローズを去ることになるのです。新天地の巨人では推定年俸5億5000万円の2年契約と報じられましたが、入団会見で出来高を含めると年間10億円近い大型契約だと口にしてしまい、通訳が慌てて否定する場面も。それでもローズ選手の実力は本物でした。巨人という伝統球団独特のプレッシャーに負けず、いきなり45ホーマーを放ち、自身4度目にして外国人選手初の両リーグホームラン王に輝いてみせたのです。さらにフリーエージェント権を取得して日本人選手扱いになり、生涯巨人を宣言しました。手を焼く選手。ローズはバッティングはすごかったけど守備で手を焼いた。
外野守備走塁コーチの広田と意見が対立して喧嘩になった。それでも解雇できない契約になっていたのでね。彼には被害妄想の気があって、俺ばかりが差別されるという先入観があった。そんなにごねるのなら俺のところへ連れてこいと言ったら、福岡ドームのハンバーガー店へ逃げ込んでしまった。通訳が迎えに行っても出てこない。でも次の日に来た。打って結果を残しても手抜きは許さんぞと言ってやりましたよ。ローズ選手がジャイアンツに所属していた当時、チームの監督を務めていた堀内恒雄さんはこのように語っています。事件は2005年4月26日福岡ドームでのヤクルト戦で起きました。同点で迎えた9回表、ラミレス選手の打球はローズ選手が守っていたレフト方向に飛ぶも、ローズ選手はただグラブを上げただけで打球をほとんど追わず、結果的に巨人は勝ち越し点を許しました。その後ベンチで広田コーチがローズ選手に対して9回の守備を咎めましたが、ここでローズ選手は激怒してしまいます。広田コーチの胸ぐらを掴んで暴れ、帰りの通路で報道陣に、ジャイアンツ大嫌い、東京帰る、などとまくし立てたのです。結局首脳陣批判をしたことで球団から罰金200万円を課せられる騒動となり、チームは崩壊していきました。この年のローズ選手は痛めていた右肩の手術のため8月に帰国。打率2割4分、ホームラン27本、外国人初の両リーグホームラン王達成者としては寂しい成績で、2005年シーズン終了後に退団することになりましたが、事実上巨人での生活はこの舌禍騒動によってピリオドが打たれたと言っても過言ではないでしょう。帰国後のローズ選手は37歳にしてメジャー復帰を目指しましたが叶わず、3月に現役引退を表明。しかし1年のブランクを経て2007年にオリックスの入団テストで合格すると、その年いきなり42ホーマーを記録。さらに2008年にはホームラン40本に加え118打点で自身3度目の打点王に輝き、慣れ親しんだ大阪の地で復活を遂げたのです。開幕戦のミーティングで、絶対勝つぞと声を張り上げてナインを鼓舞。本拠地で試合をする日には、神戸市内の同じマンションに住む外国人選手たちを自身の車に乗せて送り迎えしたりもしました。外国人も日本人も関係ない、チームメイトだと。東京遠征では裏方も含め10人以上を連れて食事へ行くこともあったといいます。ローズ選手は27歳で来日して41歳まで日本でプレーしました。そして日本球界で13年連続20本塁打を記録し、通算464ホームランは外国人選手歴代1位、退場回数14度も NPB 最多となりました。近鉄の射手前打線、巨人の史上最強打線、オリックスのビッグボーイズ打線と平成球史に名を残した強力打線の中核には常にタフィー・ローズ選手の名前がありました。2015年には46歳で独立リーグ富山 GRN サンダーバーズに入団し、6年ぶりの来日でファンを喜ばせました。ちなみに誰よりも日本に順応して結果を残したローズ選手は、眠りについた夢の中でも日本語を話していたそうです。